皆さんこんにちは。株式会社トライユカ中島ユカのそこまでユカの中島ユカです。はい、毎日、暑い日が続いていますね。皆さん、熱中症とかならずに、過ごされていますでしょうか。はい、私ももう本当にすっぽんぽんの一歩手前みたいなぐらい本当に、もう本当に軽装で、毎日過ごしています。でお水もよく飲みますし、その代わりと言っちゃなんだけどというぐらい汗の発汗もすごくいいタイプの体質なので、本当にいろんなお仕事でいろんなところに行くと大体皆さんに帰りがけに、なんだったらうちでシャワー浴びて帰られた方がいいんじゃないですかってよく言われるんですけども、なんかありがたいような、なんかそこまで私って汗かいてるのねみたいな、まあ、そんな毎日をだいたい過ごすのが私のだいたい夏場の日常シーンという感じです。はい。で、トラユカの方ではまあカウンセリングだったり、あなたのお悩みを解決しますという、単なるそのキャッチフレーズということではなくて、本当にそういうそのテーマにフォーカスしたものをカウンセリングして言っておるわけでございますけれども、必ずですね、まずリアリティっていうかリアルに、まずこの中島ゆかと実際に、お会いされる方、それからこういう動画を配信しても、それからまあ写真とかも、いろんなところでこう皆さんに見ていただいて、第一投目にまあ本当に嬉しい悲鳴ではありますけども、どうせそんなに肌が綺麗なんですかっていうふうに、言っていただきます。はい、これ新陳代謝がいいので基本的に、発汗すごくすることによって、まあ肌も透明感が出るっていうのもあったりはまあするんですけれども、実際の私の実年齢を聞かれると、まずみんな、後ろにそっくり返って聞かれるようなぐらいの、その、サプライズな反応されます。はい。大体、推定年齢が、30代とか、まあ、40代とか、40代の前半とかっていうふうに、言われますけど、実際にはもう27歳の息子がいます。はい。で、一つ、私のこの肌が、まあ、綺麗だというのは、まあ、一つのその、綺麗に、女性の方に綺麗であってほしいということの、証明の一つでもありますけれども、何もしていないというわけではなくて、じゃあすごく高いブランドの化粧品を買ってるんですかって、よく言われるんですけど、実は特に暑いこの夏場で、それでなくても汗をかく私のこの肌質というのは、お風呂からだいたい上がると何もつけずにそのまんま朝を迎える。つまり、ローションも何も塗らないで、朝を迎えるという。ま、スキンケアという意味では、もう本当に、物草を通り越した、そういうような、生活をしているんですけど、じゃあなんでそんなに塗ったり書いたりべったりしていないのに、そんなに綺麗な肌なんですかっていうふうに、よく、皆さんから言っていただくんですけど、一つはですね、じゃじゃん、これです。ここまでしか今日は見せない思わせぶりな中島ゆかです。これは、エッセンシャルオイルの中でも女性のホルモンバランスをきっちりと整えようという、ものです。これはですね、私の、カウンセリングとかエッセンシャルオイルのセッションを受けられると必ず、まあ、女性は特にですね、どうしてもホルモンのバランスが乱れることによって、非常にこうまあ、体調不良とか精神面メンタルもイライラしたりだとか、いろんなその不調というものが出てくるというところに、まあ、どうしても到達してしまうんですね。で、いろいろとこう、カウンセリングとかをやはりしていて、だいたい女性の8割以上ですね。あ、もう9割 ?10 割に近いか。
ぐらいの方たちが、結局、いろんな症状が出るんですけど、終わりなんですけど、最終的に、何が悪さをしているかというと、やはりホルモンのバランスが、やはり、悪くなっているというところになります。で、まずですね、ホルモンのバランスが良くなるって、だって、ホルモンって、どれ？どれ？これ？え？ない。ホルモンって一体何？って、目に見えて、これですっていうものではないんですね。本当に目に見えないものに、非常にこう女性は、本当に微妙にこう左右されている、左右されるっていうところがすごくあるんですけれども、まあ見えないものなんですけども、やはり体の中のその、まあ、分泌しているそのホルモンというものを、きれいに整えるとですね、まず、妊娠しやすくなります。私もいいんです。妊活しません。いいです。聞いてないか。はい。そして、婚活している人、結構早めに結婚できます。なぜか。やはり、綺麗になるからなんですね。で、ホルモンのバランスを整えようと思って、これを使い始めた人で、一番最初に、気がつかれるのは、肌が綺麗になる。これは、年代に限らずです。もちろん肌の、ある程度のその経年劣化っていうものは当然ありますけれど、それにしても、この年代でこの肌っていうものをもしあなたが維持したいと思うのであれば、これです。これ。これを、ああしてこうすると、こうなるんです。これですか？はい。なので、私の願いとしては、やはり女性は何歳になっても、やはり綺麗だねってやはり言ってもらいたいというところってのは皆さんありますし、例えば私もそうですけど、老けたねとか、今日顔色悪いねとか、なんでそんなにイライラするの？更年期？みたいに、やっぱり言われると、やっぱり年取ったなっていうふうに思いますけど、いや、なんかいい香りするし、綺麗だし、30代、半ばぐらいかしら、なんて、やはり言ってもらうって、女性って、すごく嬉しいですね。はい。そして、やはり、フェロモンっていう、そういうものも、すごく、活性化される。で、やはり綺麗になると、メンタルもすごく、下向きではなくて、上向きになって、やはり、本当にセットされたように、本当に妊娠しやすくなる。不妊治療とかをね、やはりされている方とか、生理痛がひどいとか、月経困難症ですとか、女性のやっぱりその、子宮系のトラブルとか、あると思います。私も実は過去にはありました。はい。で、ピルを飲んでいた時もあるんですけれども、これをああしてこうしたら、ピルは、必要なくなりました。で、今もまだ、同じような肌の体質で、維持しているというような感じです。はい。ぜひですね、私の、カウンセリングセッションを受けていただいて、皆さん女性、本当に60代、70代、80代の人でもそうですけど、本当に男性と本当にいい関係でお付き合いができる、本当に幅広い人間関係が作れる、年代というのは、例えばその20歳とか30代ではなくて、50代、60代、70代、80代になると、そういう可能性というのは減少してくるかというと、実はそれは関係ないという、結論です。はい。なので、何歳になっても、女性はやはり綺麗でいた方が私はいいと思います。はい。では、オイルセッションの、少し、前触れというか、ご案内をしてみました。はい。では、また、私の方のカウンセリングの方で、いろいろと、予約を入れたり、セッションの、お問い合わせ、どうぞ、してください。こちらのチャンネル登録と一緒に、いろんな URL を貼り付けておりますので、どうか、お気軽にお問い合わせ、そして、どうかチャレンジしてみていただきたいなと思います。
はい。では今日はこの辺で。じゃあ、さよなら。